うん、じゃあ JAL が、あれだ、植木社長の時代、そうです、植木社長の時代にコロナ、あ、植木社長から赤坂に買ったぐらいか。そうです、本当そこら辺ですね。うん、その時にコロナで、はい、国際線やってたの？国内。いや、国際線で移行の時にちょうどコロナって感じだったので。ああ。あんま全然飛んでないです。全然飛んでないよね。飛んでないのにやめたって感じです。おお。まあでもちょっとね、あの副業も難しかったって言っちゃうと。うん。だからみんな CA さんが言ってたのは、野島電機はほんの一部で、ほとんどの CA さんは振っていけないから、居酒屋とか、会社に内緒でスナックで働いたり、そうそうそう、スナックだぜ。やってましたよ。だけどかわいそうにさ、 CA さんが自分がね、いい大学出て、いろんな国の言葉しゃべるのに、結局スナックで働いてる人っていうのは、はっきり言えば学校行ってなくたって綺麗であればできちゃうわけだから、まあそれと同じレベルに、そこまで我慢して、でもそうしないと生活できないし、基本っていくらしたっけ、基本給ちょうど20万、はい、うん、で、なんだ、飛んだ手当が1時間700円だなんて聞いたよ、うん、それ本当なんだ、1時間700円じゃな、あと危険手当みたいな、危険、あ、それ聞いた、うん、あの、要するに、まあもう本当に、ね、まあ、まあ、中東地区とか絶対行きたくないもんね、うん、あとは、麻薬売春王国のさ、ペルーとかコロンビアとかさ、あっちは絶対嫌じゃん、ね、あと南アフリカも嫌だってみんな言ってたよ、あの窃盗がひどいらしいよね、怖いんですよ、うん、だそうすると今度あれでしょ、みんななんかあの飛行機に屋根裏があって、ホテルで泊まんないで、みんな屋根裏で寝てるしだよ、そこまで大変な思いしてるで、赤坂社長知らないでしょああうん、うん、大体さ、まあ、一つ教えておいてあげるとさ、あなたが就職する前に一回経営破綻してるじゃん、うん、JAL は経営破綻したんじゃん、でその時に京セラの稲森さんは JAL を無報酬で立ち上げない、うん、3年間無報酬でいいと、でその時になった社長が何したっけな、名前忘れちゃったよ、大西じゃなく誰だったかな、名前忘れちゃったけど、その時の社長の年俸が800万、うん、嘘か本当か知らないけど800万って報告受けた、はいはいはい、いろんな人から、うん、それで JAL があの、まあ、3年間経って業績良くなって、で京セラの稲森さんが自分の会社に帰った途端に、うん、俺は株主総会毎回言ってるから、うん、取締役報酬が、うん、まあ5、6人かまとめてたけど、いきなり5億だぞ、800万ぐらいにさ、稲森さんは JAL がおかしくなったのは役員の責任だから、役員に責任を取らせて役員報酬を社長だろうが何だろうがもう800万ぐらいにして、現場は極力減額なしでやったんだから、それがさ、稲森さんが自分の会社の京セラに帰った途端にひっくり返したように、ひどいだろ。だからちゃんと CA さんから聞いた通り株主総会で言いましたよ。おー、ありがたい。うん。だからあのちょうど植木さんが社長やった頃はさ、いきなり5億円提示してきたからね。ふざけんなだろ。でそれで今度まあ退任してもらって、次のあの整備やってた赤坂さんが社長になって。あいつもあいつでコロナでさ、特に国際線の CA が困って仕事が何どのぐらいなかった、月に1回しか飛んでないって言ったよ、はい、なんか在宅とかでした、在宅でしょ、うん、基本給を保証してくれたの、あ、基本給一応それは、ね、まあそれはマシな方だな、それで起きながらさ、自分たちだけ取締役報酬 50% カットしても2億だぞ、頭くんだろ、現場は大変な思いしてるのに、もうまあだから辞めたんだ、はい、そうです、まあそれで次就職したところが私の株主のところ、面白いですね、おおな、
で自分が株主のところだから なんか困ったことあったら社長にガンガン言うんで、うん、相談させてもらいます。いやいいよね、あの株主総会も社員から頼まれた通り言ってるから、だから時給 CA さんの時給が700円っていうのも CA さんとか機長から聞いてるから、うん、何でもわかる、はい、機長の年収までよ、ニューヨークまで14時間仕事飛んでるわけじゃないですか、はい、でも15時、あの準備片付け入れれば15時間半労働じゃん、うん、その機長の年収が2000万だよ、危険な危険手当と危険手当ついて危険な国飛んでハイジャックの可能性もあるようなとこ飛んで19年間30年間パイロットやってるうち19年間機長やって一番ベテランで2300万だよ。コロナの前でもう50代のジャンボ機の CA さんの一番ベテランでさえ年俸800万って聞いたよ。うん、ね、夢がないよ。そう、それでなんだっけな、そのベテランの CA さんも年収1000万いったことも数回あると。でそれは危険手当ついて命の危ない国飛べば、一番行きたくないところってどこ？やっぱり中東地区。そっちですね。まああんまりいい噂は聞かないというか。中東地区飛んだらホテルで寝れないもんね。怖いですね。飛行機の中で寝るようになっちゃうもんね。あと南米地区、ペルー、コロンビアも嫌でしょ。麻薬王国で、あんなとこ本当ひどいよね。だそういう苦労も聞いてるよ。だから株主総会で。CA さんから聞いた通りガツンとだから、うん、あのよかった、自分の株主のところに再就職してくれて、はい、うん、ぜひぜひ、うん、だからこ の, あのゴルフも来るから、はい、ゴルフも、うんうん、いやでも本当よ、本当よかったよ。こちらこそ。だって CA さんがさ、あれからあの不当解雇以来6300人ぐらい採用したけど、うんうん、みんな辞めていくって言うんだもん、うんうん、そうですね、うん、ほとんどの CA が夢見てた憧れの CA、うん、花形の CA じゃなくて、やって現場やってみればこき使われて、そうですね、うん、で JAL の場合はあれもあるんでしょ、なんだっけ、自宅待機っていうのもあるんでしょ、うん、CA さんが万が一風邪ひいちゃったら代わりに飛んでいかなきゃいけないから、そういう時も電話かかって何分以内に現場行かなきゃいけないとかね、よく知ってたでしょ。俺もいろんな CA から聞いてるから、スタンバイっていうのよな。いやだから大変だよ。だから本当 JAL も株主総会の動画ガンガンアップしてるけど、全部頼まれた通り言えてんじゃん。さすがです。ありがとうございます。もうそう言っていただければ頑張ってね。